今回ちょっと思いついたんだけど、このじゃがいもをどうにかなくなるまで調理をしていこうっていう企画です。1日ではないです。1日2品作る日もあれば1品の時もあるし、日にちが多分空くこともあると思うんだけれども、とにかく無駄にせずにこれを全て、料理にしていこうと思ってます。で、あともう一つクックパッドとか料理本とかそういったことに頼らずに、自分のない知識だけで無理やり何かにしていこうと思ってます。そういうこと考えてますので、何日かかるか分かりませんが、ちょっとやっていこうと思います。で、今日はもう急に思い立ったんで、家にあるものでもちろん作るんだけれども、ベーコン、これも冷凍してたベーコンと、これで1品で、もう1品はこれも冷凍してたお豆さん、これとの2品を今日は作ろうかなと思います。切れたかな。で、ちょっとでんぷん質があるんですね、じゃがいもって。これがうまいことこう炒めた時にちょっと固まる感じになるので、あえて水にはさらさずにこのままいきます。で、ベーコン適当ですね。適当。はい、ではじゃがいも炒めていきますね。今日ちょっとオリーブオイルにしようね。もう適当で、じゃがいもちょっとね、フライパンちっちゃいと思うんだけどもう一個のね、大きいフライパンが使ってて洗うの嫌やなーって。はい、じゃがいも入れちゃいます。これはね、4つ使ったかな。結構ちっちゃめのじゃがいも4つ入れました。お酒、家にあった白だし、結構辛いかもしれない。はい、結構沸騰してます。結構ね、放置したんだけど、この辺でお豆さん入れちゃいますね。またここからも水分がね出ると思うので、この水分を頼りに。あとちょっとこのままだとね、多分甘みがねないかなって思いますね。で、今みりん切らしてるので、お砂糖ちょっとだけ入れちゃう。はい、これでちょっとなじませて、もうちょっとまた蓋をして、じゃがいもにもうちょっと火を入れたいと思います。はい、お待たせしました。結構ね、水気がなくなっていい感じに飛びましたね。ちょうどお芋ちゃんもね、火が通ってるしいいと思います。盛り付けてきました。これが今出来上がった方なんで、湯気ほやほやのじゃがいもね。で、こっちがもうちょっと先にやってたから湯気がないんだけれども、結構焦げちゃいました。なんかそこカリッとしたくてちょっと頑張ってたら、裏返したら結構焦げてた。まあいいや。これで、2品今日からスタートで、まず2品作ることができました。ちょっと味見してみよう。はい、では
ちょっと食べていきたいと思います。こっち焦げちゃったけどね、ベーコンと炒めた方がカリッとして味は安定してますね。もう想像ついてる皆さんの味です。これだってね、普通のただの煮物やからね。ちょっとやっぱあれだな、お豆さんの入れるタイミングがだいぶ早かったみたいで、ぐにゅぐにゅ味はちょっと甘めかな。